先ほどご紹介いただきました、NPO 法人テラルネッサンスで、理事をしています鬼丸と申します。で、私たちの活動は大きく分けると4つあります。で、1つが今日の前半に話をします、これ地雷の問題です。で、2つ目がそういう地雷も含みます。小さくて軽くて誰でも扱えるような武器のことを小型武器と言います。小さい形の武器と書いて小型武器と言います。ニューヨークに国連というところがあります。小型武器の会議が開かれるときに、こんな武器でこのような事実がこのような被害がもたらされてるんだ、だから武器の取引を規制をしよう、監視をしよう、そういう呼びかけ、働きかけ。そして3つ目が元子ども兵です。で、元子ども兵ってこの場合2つ指します。1つは兵士だった子どもたちと、もう1つは子ども時代に兵士にさせられた人たちです。その人たちが社会に戻るって大変なんですよね。で、私たちは職業訓練のセンターをウガンダとコンゴで1つずつ運営をしています。その問題が何で起こっているのかをきちんと原因を明らかにして、その原因を取り除いて、二度と同じような問題がこの社会に起こらないような仕組みを作ること。僕とこの人が喧嘩をしている、喧嘩の原因、喧嘩の問題を解決したいのに、こいつはこうだ、あいつはこうだって決めつけてしまうと、その人と僕の間にある問題が見えなくなってしまいます。問題は見えなければ解決することができません。認知されなければ意味がないんです。つまり、どんなに小さくてもいい、どんな小さいシェアでもいいです。一番にならなければいけません。相手が呆れて諦めるまで伝え続けるんです。いくつも伝えてはいけません。一つのメッセージだけを伝え続けるんです。そしたら認知されるんです。問題は認知されなければ問題ではありません。自分の心の中だけで問題だと思っているものは妄想に過ぎません。良きことはカタツムリの速さで進んでいくって、自分自身の成長が、この社会が変化をしていくことがあまりにも遅いから、だから待てない、だから諦めてしまう。でも言うんです、ガンジーは。そうじゃないって、必ず社会や人は良くなっていくんだって、だから待つ勇気を持とうって。